はい、コナンです。妖怪三国志やっていきたいと思います。今ですね、ちょうど剣舞魔人朱雀がね落ちたところです。仲間になりました。始まりましたね、ハイスコアチャレンジということで、今回はねこの朱雀なんですけども、10凸までできるということなんで、イベントね走っていきたいなと思います。さあ、かけらも落ちています。激アツです。そしてポイントの方は、なかなかねこのステージ一体も倒されずに勝利っていうのはね、なかなか難しい。そしてランキングの方もね、上位をね狙っていきたいなと思います。今ですね、僕はね超級の5をね周回しています。さあ見ていきましょうか、剣舞魔人朱雀。さあ、グレードの方は飴玉で解放していくパターン、まあイベントをね、まあ走り続けていけば、まあグレード5のねマックスまでいけるんじゃないかと思います。またやり込み要素満載だよね。まあ下手な鉱物でグレードアップするよりは、まあ飴玉の方が、まあある意味やりやすいかなと思います。そしてレベルもね、まあ50近くまで上げておきましょう。経験値玉、さあこの朱雀使えそうだよね。妖術が風属性ということで、風のね攻撃かなり仕掛けてきます。そして必殺技が敵単体に風属性ダメージプラス力守りダウン、取り付けが自分の力アップ、自分の HP が残り 50%、 効果時間20秒。そして特殊能力、国取り戦での獲得ポイントアップがあります。さあ皆さんね、もうこの朱雀仲間にできましたでしょうか。これは国取り戦で使えるよね。そして潜在能力が結構ねポイントです。風属性ダメージ無効発動率 50% なんで、風属性のね攻撃で勝とうと思ってはいけません。そしてプリチーとポカポカへのダメージ 13% アップがあるんで、プリチーポカポカで勝とうとすると難しいかもしれない。さあ超級の5やっていきましょうか。結構ねここ3連戦なんだよね、このステージ。特にね3連戦目がね朱雀出てきます。これ結構難しいポイントです。攻撃っていうかね戦力がすげえ。そしてこの幻獣麒麟がねですね、この取り付きでね味方全体に加護を与える HP 20% で復活なんで、ここをねうまく最初にガツッと抑えておかないとなかなか倒せません。カゴがついている状態だとねちょっと倒せないんで。そして朱雀なんですけども、サボり混乱状態にならない、弁慶が特殊能力持ちということで、まあ僕弁慶持ってないんで使えませんけども、こんな感じでね3連戦目に有利種族でね戦えるようにしています。空泣きですね。こちら敵全体に無属性ダメージプラスじわじわダメージ、取り付けがですね敵全体にじわじわダメージ、バトル開始10秒、効果時間8秒ということで、結構ねこれ全体攻撃強力です。そして吹雪姫小鏡、こちらもポイント、敵全体に氷属性ダメージプラス良い取り付きを打ち消すということで、今回取り付きがねかなり激しいんで、これをね打ち消してやんないとなかなかね勝てません。取り付きが敵単体の守りダウン、そしてロボニャン F 型、必殺技が敵全体に無属性ダメージ、取り付けがねこれポイント、味方全体の守りアップ、バトル開始35秒、強力です。そして玄武、これもねイベントでゲットしました。必殺技が敵単体に水属性ダメージプラス守り回避ダウン、そして取り付けがですね味方全体の力守りアップ、バトル開始5秒。この取り付けもね非常に使えるんじゃないかと思います。今回はね取り付けがね非常に重要。そして草薙くんですね、こちら無属性ダメージプラス良い取り付けを打ち消す、ここポイント。そして取り付けが自分の力アップ、バトル開始30秒。とにかくね取り付けをね解除してやんないと厳しい。そして群馬神はね、まあ、適当なのつけていますけども、
大凶ですね。こちら味方全体の HP 回復プラス悪い取り付きのお払い、光栄の容器上昇ということで、回復がね結構いい感じで使えます。さあ今回はこんなパーティーでやっていきたいと思います。なかなかねこの超級5は難しいよね。このカゴスキルもね結構重要です。そして助っ人なんですけども、助っ人もねいろいろ迷うよね。まあどれでも勝てますけども、まあ守りアップがおすすめだと思います。さあ超級の5、まあ、まずね第1戦目はねそんなに苦労しなくていけるんじゃないかと思います。結構ね取り付きがいい感じに働いています。守りアップがねいい感じです。そしてロボニャン F 型、こちら今回のイベントのねクリア報酬でももらえます。そして大凶回復、回復系がね1体いないとちょっと3連戦はきついかなと思います。まあ群馬神大凶持っていなければ、まあ、妖怪の方でね何か回復系入れるとねいいんじゃないかと思います。さあ2連戦目、こちらもね結構相手がねあのカゴを使ってくる、まあ取り付きね、だからあれをねうまく取り消し打ち消してやんないと勝てません。さあ全体攻撃、全体攻撃非常に有効です。そしてこの吹雪姫で解除しつつ、そしていよいよ3戦目、ここがね一番難しいね。まず最初のぶつかりであのカゴを出してくるねキリンを倒します。さあ右側2体倒しました。これでだいぶ楽ですね。そして草薙くんで打ち消し、そして大凶で回復します。さあ残り3体、ここでロボニャン F 型、さあ残るは朱雀のみとなりました。ここまで来れば、まあ、そんなにね難しくないかと思います。まあ、あとはひたすら殴ってねやっていきます。基本的にはオートでやってます。やっぱりね周回するのはやっぱりオートでやった方がいいかな。まあ、手動の方がいろいろできるっていうのはあるんですけども、まあ僕はねオートでやっています。そして空泣き、さあもうあと一発いけるかな。結構ねこのスザック攻撃が強いよね。さあ行きましたね、勝ちましたね。さあ落ちるか、おっとかけらですね。さあポイントもね稼いでいきます。そしてランキング750位、さあそれではねガチャ引いていきたいと思います。またねイベントでガチャチケットコインをねたくさんいただきました。さあ来てくれよ、最近あまり引きがね良くないんで。基本的にはね僕はこの妖怪三国志無課金でやってるんで、もうイベントでゲットしたチケットとかねコインで、ま、ガチャをね回すしかやってないんですけども、C ランク、なかなかね無課金で神引きはね厳しい。この妖怪三国志なぜか課金と無課金でガチャの確率が違うっていうね、だからなかなかね無課金で神引きは厳しい。にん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 、お来たよ、ウィスパーに当たったということは確定か。さあゴールドのドラゴン、ウィスパー倒れる、おお来たぜ、スランク竜神来ました。さあこれは持っていない妖怪、これは嬉しいね。スランク育てていきたいと思います。
さ、なんかいろいろガチャがいっぱいありすぎて迷うよね。どれを引いたらいいんだい？ひな祭りコインガシャ、ひし餅が出る。さあ、池ポチャからのちょっと遅めのひな祭り。ミスパー眠ったまま